本当にいい準備が、できたなと思っているので、あとは全部まずは初戦もう全部出し切ってもいいかなっていうぐらいな気持ちなんで、まあ、アウェーでスタートとなりますけど、しっかりいい結果を持って帰ってこれるように頑張りたいなと思ってます。いよいよ始まる3シーズン目のリーグ戦、明日の初戦はアウェーで長野パルセイロと対戦します。リーグ開幕前のカップ戦で優勝をつかみ、ユニフォームに星をつけて戦う新シーズン、タイトル獲得を経験したチームにキャプテン金賀選手が円陣で声かけをします。多分タイトルっていうものを意識することになった選手が多くチームの中にいると思うので、まあ、その覚悟を持って戦おうっていう、まあ、一個タイトルを取っただけっていうものなんで、まあ、チャンピオンっていう意識はほとんどないです。タイトルを取ったことで自信につながったことは、私たちのプラスアルファになってますし、ただまだまだチャレンジしていく立場にあると思うので、優勝っていう本当にすごく高いところにあるものだと思うので、そこを全員で掴みに行くために一戦一戦やっていきたいなと思ってます。リーグ開幕戦を勝利で飾り好スタートを切れるか、声援を送ってくれるファミリーとともに重要な初戦に臨みます。本当にこう優勝を掴みに行く姿、試合を通して見せていきたいなと思ってますし、それを後押ししてもらえるような声援を送ってもらえると、私たちのパワーに何倍にもなるので、ぜひ一緒に戦ってもらえたらいいなと思ってます。応援よろしくお願いします。